生まれて初めて釣りを魚を釣ったおじさん。ティリハゼ？おお、すごいじゃん。食べる？ああ、どうなの？ハゼの一匹です。ダブル？ワッショイ、嘘。ワッショイ、ダブルワッショイ。ワッショイ。まだダブルワッショイ。ちょっと待ってよ。ワッショイ出してよ。ふざけんなこれ。小さい。ワッショイ。すごいね。すごい。すごいね。ちょっとあるっていうかね。わっしょい。ふざけんなってね。おお、わっしょい。あ、また釣れた。わっしょい。また釣れました。あ、ちょっと腕ってこと？腕やねこれ。わっしょい。ワッショイ。すごい。その前のボラ釣ったよりひどい。あ、ボラ釣れたの？うん。